鳥取市の酒の津地区では小正月に豚堂という火祭りが開催されました。各地からカメラマンや YouTuber そしてテレビ局が多数来ていました。この豚堂は国の重要無形文化財に指定されています。この1年の無病息災そして漁の安全と豊漁の願いを豚堂の中の神様へお願いします。また江戸時代より続いている行事です。最初の動画のシーンでは大人たちが冷たい雨やみぞれの降る中竹や松で土台を作りその土台にしめ縄を三重に覆い 4.5 メートルの円錐型の豚堂を作り上げます。地区の人たちはこの円錐型の豚堂にうちの飾りやお札をくくりつけ最後のシーンの火付けで巨大な炎とともに燃やします。そしてその時神様も天へ帰るのです。そして大人の作った豚堂の周りを上半身裸の子供たちが回るのです。上半身裸の子供たちは海水で清められた海藻の木を振り回しながら地域の家約90軒をわっしょいわっしょいと言いながら回ります。家の前では払えたまえ清めたまえと唱えながらちぎった木を家の人たちに手渡します。どうぞ皆様最初から最後まで先の津の豚堂のビデオレターぜひご覧ください。よろしくお願いいたします。この後川根区長様にインタビューさせていただきました。ご覧ください。このなんていうんですか、作られたのはいつ頃作られたんですか。これはそうですね、あの稲刈りが終わって、あの町内の方にですね、あの田んぼに行きましてですね、はい、だって9月の下旬ぐらいでしたかね。ああそうなんですか、それからもう、あそんなに早く、ああそうです、飾り編み、ああはい、今はこの土台が作られてるんですが、はい、この後にこれを巻いていくんです。巻くんですか。ぐるぐるでね。ああそうなんですか。おそらく20、30ぐらいになる。20、30ぐらいですね。何メートルぐらいのこれは円錐？これね、あの5メートルでまつきてきましたんで、で巻く時点程度埋まってますから、4メーター50ぐらい。4メーター50。あ、はい、なんかお聞きしましたよ、この次の明日日入れに。はい、奥之島から見えるっていい天気でしたら、お聞きしたことがあるんですが、以前は実際この先の五箇所、あ、はい、これ五基作ってたんです。あ、五基作ってたんですか。多分その頃の話だったんです。あ、そうなんですか。今は一基だけなんですか。はい、あ、そうなんですか。まあ、少子化の関係でどうしても、はい、割れる方が少なくなっちゃったんで。あ、そうですか。もう20年近く前から一つにしましてですね。あ、そうですか。そう、以降は、まあ、はい、ですからおそらくその5基があった頃は、まあ、見えたといっても、まあ、ぼーっと明るくなったぐらいなことだと思うんですけどね。ああそうですか、はい、どうもありがとうございました。はい、失礼します。はい、ありがとうございました。
清めたまえ、払えたまえ、清めたまえ、払えたまえ、清めたまえ。